前回ファームウェアをアップデートしたあたりでですね、あれちょっとジャイロフローが全然効かなくなってるんだけど、どういうこと？今回ですね、ジャイロフローがアップデートしたんですね。現在ですね、ジャイロフローの 1.6.2 を使いまして補正かけているんですけれども、はい、皆様こんにちは。本日は XTU-S6 を使いまして元ブログの方を行っていきたいと思います。今回はですね、ちょっと以前から気になっていたこちらの S6 のジャイロフローの件でお話ししていこうかなと思っているんですよね。前回ファームウェアをアップデートしたあたりでですね、あれちょっとジャイロフローが全然効かなくなってるんだけど、どういうことっていう状態になったんですよね。そういうこともありまして、こちら S6 の方ではジャイロフローをかけた動画というのはですね、あまり今まで投稿してこなかったんですけれども、それがですね、今回ですね、ジャイロフローがアップデートしたんですね。バージョンが 1.6.2 だったかな。で、こちらの方をダウンロードいたしまして、パソコンにインストールしてですね、で昨日ちょっと晴れておりましたので、周り近所をですね歩行動画撮ってみたんですよね。そしてダウンロードしたジャイロフローを使いまして補正かけてみたところですね、完璧というほどではないんですけれども、随分と良くなったんですよね。で、私てっきりですね、S6 のファームウェアをアップロードじゃなかったアップデートしたあたりで、調子が悪くなったのかなというふうに思っていたんですけれども、どうやら原因はですね、ジャイロフローなのではないかなと思うんですよね。というのも、ファームウェアは S6 変えておりませんので、ジャイロフローだけ変えたんですよね。で、古いバージョンで同じように試してみましたところ、やっぱりですね、全然効かないんですね。で、1.6.2、今回ダウンロードしたものを使いますと、意外ときっちりとかかってくれるということだったので、今回ですね、試しに来てみたわけなんですけれども、現在ですね、ジャイロフローの 1.6.2 を使いまして補正かけているんですけれども、どうでしょうかね。これがですね、同じジャイロフロー対応機種の GoPro Hero 6ですとか、あと同じ XTU であれば MAX Pro ですとかの方がですね、もうがっつり効くんですよね。S6 の方はその点若干ジャイロセンサーの方が適正化されていないと言いますか、ちょっと弱いかなと。ただですね、歩行撮影に比べてこちら元ブログですとか二輪走行、四輪走行といいますのは、平らな路面をですね、タイヤを転がしまして前に進みますので、歩行ほど振動はないんですよね。そういうことはありますから、効きの方は歩行で試した方が良かったかもしれませんけれども、そんな感じでですね、今回このように撮っているんですけれども、これでですね、もし仮にですけれども補正にあまり変化が見受けられないということになりますと、ちょっと今後どうしようかなというふうに思ってますけどね。こちらの S6 の内蔵手ブレ補正もですね、こういうような体に身につけて撮影する方法でしたら意外とブレないんですよね。
仮にですね、ジャイロフローの方が使えなくなったといたしましても、最悪内蔵手ブレ補正だけで撮影の方はできるので、なんとかなるかなというふうには思ってはおりますけれども、ただ選択肢の一つとしてですね、ジャイロフローが使えるということは、そういう選択肢も残しておきたいですからね。極力ですね、ベストな状態で補正の方はかけたいとは思うんですけれども、これは帰宅してからですね、確認しなければならないという点がちょっとネックなんですけどね。ジャイロフローとはちょっと関係ないお話なんですけれども、気になる点としてはですね、映像の画角が少し狭くなってしまっているといいますか、映り込んでいるものが今までに比べると、ちょっと狭いような映像になっているんですね。今まではですね、左右2つのバックミラーが映像の中にすっぽりと収まっていたんですけれども、ネックマウントからですね、チェストマウントの方に切り替えまして、そうするとですね、残念なことにカメラが1個分ぐらい前に出るんですよね。そのこともありまして、ミラー映るはずの部分がですね、ちょっと切れてしまっていたりするんですけれども、その点が残念かなと思いますね。これはジャイロフローの手ブレ補正には関係のないことなので無視していただいて構わないんですけれども、日本ではジャイロフローを使っていらっしゃる方はかなり少ないですよね。中国あたりの動画配信サイトの方を見ますと、結構な比率でジャイロフローを使われていらっしゃる動画が多いんですけれども、とはいえですね、やっぱり作業が大変だと、そして時間もかかるということで、短編の動画が多いといえば多いんですけどもね。ひとまずですね、今回はジャイロフローの手ブレ補正の状態を確認する映像、動画の方を撮りに来ましたので、ですね、おしゃべりの方はこのくらいにいたしまして、映像の補正の方をですね、しっかりとかけて、どのような仕上がりになるのかというところを見ていこうかなというふうに思いますね。